はい、前川です。今日もですね、人一郎に手を頑張るたに向けて有益な情報を送っていきたいなと思います。今日はですね、 LINE アットのですね、新しいアカウントでの、友達が1000人超えましたということでですね、 LINE アット取ってくれてる方たちに何を聞きたいですかという質問を投げかけさせてもらった時にですね、多かったのがこちらですね、スケジュール管理をどのようにしていたらいいんですかという、質問がとても多かったです。で、まあ、なぜこの質問が多かったのかというとですね、答えは、シンプルですね、僕の熟成がなぜ成果上がっているのかという、理由のその一つにですね、このスケジュール管理というのがあるんですね。なのでこのね、スケジュール管理の仕方というのをぜひあなたにですね、お伝えして、この動画見てですね、すぐ実践していただけたらなと思います。じゃあですねスケジュール管理、何をしていかないといけないのかというとですね、まずやるべきことの重要度、優先順位というのをしっかりつけていきましょうということになります。重要性と緊急性ですね、これをちゃんと意識してやっていく必要があります。で、まず最初、重要度が高くて緊急性のあるもの、これを、まあ、A としましょうか、 A タスクとしましょうかで、特にですね、重要性は高いけども緊急性はないものですね、これは B です。そして緊急性はあるけども重要性は全くないもの、これを C にしましょう。はい。で、このタスクをですね、まあ重要でも緊急でもなくてやらなくていいんで、このタスクをですね、皆さん一日の中でどれだけやっていくかっていうことによって、まあ、成果っていうのは変わってくるわけですよ。でですね、1日っていうのは一体何分あるのかっていうとですね、1440分あるわけで、この1440分をどのようにして過ごしていくのかっていうので差が出てくるんですね。だってみんな一緒じゃないですかなのでこのクオリティっていうのをどんどん上げていく必要があります。で、うまくいく人とですね、うまくいかない人の差っていうのをお伝えしていきます。こっちがうまくいく人ですね、こっちがうまくいかない人としましょう。そしたらですね、まずうまくいかない人っていうのは何なのか、この、A タスクですね、緊急で重要なこと、これはもうやらないともう終わってしまうってことですね、もう経営が成り立たなくなるよっていうようなものを指します。で、次ですね、この B タスクですね、重要だけども緊急じゃないこと、こんな感じになります。そして緊急性で重要じゃないことですね、これが C ですね。うまくいかない人のスタイルタスク管理というのはこういったことになっています。あなた大丈夫でしょうか。じゃあうまくいってる人はどうなのかですね、うまくいってる人、この緊急で重要なことは同じです、同じなんですね。じゃあ次です、ここで決定的に違いが出てきます。 B タスクがものすごくできてます。そして、無駄なことというのが少ないです。なので皆さんですね、この動画見てくれてる方はここですね、ここをやらないといけないです。ここは何かっていうとですね、未来への投資です。未来への投資、ほとんどの方ですね、未来変わることを一切やらないんです。今目の前のことしかやらないから何も状況が変わってないんですね。1年前と同じ目標を言い続けてます。違うんですね、もちろん今やらなければいけないことをやりましょうよ。で、未来変わるための行動っていうのをどんどん取っていくっていうことをしてください。はい、これをすることによってですね、自分の状況ではどんどん変わっていきます。なので、この無駄なことも省くっていうこともね、していかないといけないので、まあ、やってほしいことを言いますねまずですね、やってほしいこと、その1ですね、飛び込みを見ないで決めてください。飛び込み患者は見ないで決めてください。飛び込み患者さんのことを皆さんはきっと重要で緊急なところに位置づけしてます。もちろん大事です、それやると目先の売り上げが上がります。でもそれをしてたからといって未来変わりますか、変わらないですよね。なのでその空いてる時間っていうのはもう前の日からこの B タスクをしっかりスケジュールに入れ込んでおいてください。なのでそこは予約枠空いてるんじゃないです、そこは B タスクのやるべき時間帯です。で、そこに飛び込み患者さんが来てても今見てるんでできませんってことですね、これを見てるんで今っていう風にしていかないと未来は変わらないですよ。で、次これですねこの緊急性があるけども重要じゃないこと、これをね、どんどん省いていてください。売り上げ上がらない人はね、ここばっかりしてます。これどういうことかですね、緊急、いや今すぐ売り上げ上げないといけない、やばい、なんか調べないといけない、スマホですね、なんかしないといけない、やばい、緊急性明したかいんですよ。でもそれって重要性一切ないですよね。それに皆さん時間使ってるんですよ。だから頭は忙しいんですね。なんとかして売り上げ上げよう、なんとかして新規集客、なんとかしてリピート値上げ、なんとかしてずっと頭考えてます。でもそれってですね、全く役立たないことなんですね。
なので、今日あなたが伝えしたいことは、この C タスクをどんどん減らしていく、そして B タスクっていうのをどんどんやっていく。未来の投資なんで、それをどんどんやっていくっていうことですね。ぜひ意識してやってみてください。そうすることによって、売り上げっていうのは、本当に面白いほど上がっていきます。ぜひですね、騙されたと思って、このスケジュール管理してみてください。ではまた、さよなら。